四時代は心の時代です。今日は東洋の呼吸法についてお話しいただきます。お話は東京大学名誉教授の鎌田重雄さんと小津産経病院院長小津良一さんです。聞き手は金光俊雄さんです。今日は東洋の呼吸法につきまして、スタジオにおいでいただいております小津産経病院の小津良一院長先生と、それから愛知学院大学の鎌田重雄先生のお二人にお話をお伺いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。小津先生は日頃はそのがんの患者さんなんかをご覧いただいているわけでございますが、まあ、一方ではその丹田呼吸法の調和道協会の会長さんもなさっていらっしゃるわけでございますが、はい、その呼吸法なんかとのご関係はどういうふうなところからお出来になったんでございましょうか。はい、最初はですね、大学時代に空手をやってて、卒業してから八甲流の柔術というのをやったりしてですね、はい、武術を少し楽しんでやってたんですが、その中で呼吸あるいは呼吸法の大切さっていうのを感じて、これはどっかでそういうものを専門に教えてくれるとこないかということで、この調和道協会にぶつかりまして、ここで習っていたわけですね。で、習っているうちに中国医学というものに対する興味がですね、呼吸法の中から生まれてくる。一方で外科医としてがんの治療をやりながら、西洋医学の何か届かない分野があるんじゃないか、それを分担するのが東洋医学だということを感じたなっていきまして、でその東洋医学の治療法の中にもちろん漢方薬とか針灸ございますけど、この呼吸法、昔の養生医学の中の動員とのですね、こういうものが大切な分野だろうということで、私の中で武術的な興味でやってたことと仕事の医学とは結びついたという感じなんですね。それで現在の中学の機構なんかも随分熱心に取り入れていらっしゃる、はい、ということでございますか。そうですね。鎌田先生はそのご専門は中国仏教史、さらに広くそのアジアの仏教史ということを伺っているのですが、それと同時にその武術合気道なんかもかなりおやりになっているとか伺いますが、その武術とか呼吸法とのご関係はどういうふうになって今のような形でおやりになっていらっしゃるんでしょうか。そうですね、合気道を始めたのは16年ぐらい前でございましょうか。50ぐらいの時に、はい、原稿をこう買い取りましてね、この処刑というのですか、ここがちょっと具合が悪くなって、それで何をやってもダメなんですね。治療をしました。針、大きくいろいろやりました。そしたら友人が、あなた合気道やってみろと、はい、合気道は手をこういうふうにグッとこう、準備運動でもこうしますが、ここを必ず握るのでいいんではないかと。それで仕方なしに、それではと思って始めたのがきっかけなんです。そうしましたら3月ぐらい非常につらかったですが、だんだんとここ治ってきまして、そしたら合気道の開始の上芝先生が、この方も検証のような体験ですね、禅、はい、でいう、はいはい、この方は検診、神を見る、はいはいはい、それでもって合気道とその禅は深い関係があるんではないかと思いまして、自分もそれを求めていったわけです。そのうちに合気道をこうやってるうちに、この丹田呼吸というものができないと、どうも特に決め技ですね、相手をこう決める時の呼吸法が学べないんじゃないかと。それでなんとなく呼吸に関心を持ちまして、それで呼吸についての本なんかをこう見るようになったわけですね。ですから合気道を始めたのが呼吸法をこの関心を持ったことになったわけです。その前に太極拳なんかをやってましたが、それほどはこう意識しないでやってたんですね。しかし意識の流れと呼吸と体の動きが太極拳でも一つにならないとダメですね。ですからもうどんな体を動かす技はみんな呼吸法と深い関係があるんだと。ですから専門の勉強とは違うんですが、なんとなく趣味で呼吸のことを少し勉強してみたいと思うようになりました。それじゃあ今日はそういう呼吸法についてのお話をしていただくわけでございますが、その呼吸について
小渕先生、そのお医者さんの立場から見てですね、その呼吸というものがどういうふうな働きを人間の体に及ぼすのかというのが、普通意識しないで呼吸しているときはどういうことになっているのでしょうか。はい、普通のまあ呼吸は、酸素を取り入れて体の中で代謝を円滑にして二酸化炭素を吐き出すわけですから、肺がこの大きく動けばいいわけですけど、そのためにあの首とか胸部にある呼吸筋、それからあの黄色いあのここで描いている横隔膜ですね、こういうものがこう無意識のうちに動いているわけですね。でこれはまああの呼吸ということで生理的に大切ですけど、呼吸法ではございませんね。はい、法っていうのはやはり意識的にやると。で法は意識的にやる場合、東洋の呼吸法はやはりあの吐く息を重視しますから、横隔膜とこの腹筋群を大きく動かす腹式呼吸にどうしてもならざるを得ないわけですね。そうしますと、あのこの横隔膜と、はい、この辺のその腹筋の、まあ、何種類かの腹筋が共、ね、いろいろあって、はい、共同して働くわけですけど、はい、それによってこの意識的に横隔膜と腹筋群の動きでもって呼吸を行っていくと。まずこの図の横隔膜というのはそのどうなるわけですか。はい、これはですね、もちろんあの吸うときにはぐっと下に下がるわけですね。はいはい、吐くときには上がります。はい、この動きはどういう呼吸あるいは呼吸法であっても同じだろうと思いますね。はい、でそれとその腹筋群の動きとの絡みでもって腹式呼吸あるいはその腹式呼吸の中のいろんな種類がございますけど、そういうものが出てくるんだと思いますね。あの順と逆と、はい、あの純腹式呼吸というのとその逆式の腹式呼吸と両方あると聞いてるんですが、はい、そうですね。純っていうのはあの吸う時にお腹が膨らんで吐く時にお腹がへこむのを純の腹式呼吸ですね。そうすると吸う時にあのお腹が膨らみます。こう自然に腹が出るわけですね。はい、出るわけです。はい、吐く時にへこむわけですね。へこむわけですね。はい、逆はその反対になりますね。逆腹式というのは、はい、吸う時にへこんで吐く時に膨らむという、はいはい、吐く時に膨らむわけですか。はい、でこれはあの吐くことをこれも重視しますから、はい、吐く時にそのお腹がこう休憩にこう立体的に膨らむっていうことはですね、その成果丹田こうなるわけですね。そうですね。あのお腹が腹が出るわけです。出るわけです。あの丸い、あのここに輪ができるという。そうですね。球と言っていいかもしれませんね。玉、そうですね。丸い玉ができると考えればいいわ。はい、それがまあその丹田を意識するということで、はい、丹田呼吸ということにつながっていくと思いますね。そうするとその逆式のその吐き出すときにお腹を膨らますのが一番その何て言いますか、あの大きな呼吸が横隔膜も非常に上に上がるし、ね、はい、大きく動くということですね。大きく動くと、はい、それがあのそこのところを意識しながらする呼吸が東洋の、 あの呼吸の伝統としてあるというふうに考えながら伺うといいわけでございましょう。はい、その通りだと思います。それではあの鎌田先生、その東洋の呼吸についていろいろ書かれたものもあるようでございますが、古いところだとどういうものがあるんでございますか。やはりあのインドの仏教の仏典ですね、はい、一番有名なのはその安般守意経、はい、あるいは修行道地経とか、はい、いろいろありますが、はい、まあ、特に安般守意経があのよく用いられるんですね。はい、で安とパンですが、はい、安というのはこのアーナで、パンはアパーナ でアンはこのスーンですね。ハンは吐くんですね。あ、じゃあ吸うのと吐くのを教えてるお経であると。守意というのは意を守るですから、はい、精神を統一していくわけですね。統一して吸うことと吐くことを考えながら、はいはい、ですから息をあの吸うこと吐くこと、はい、これによって精神を統一していこうと。あ、そういうお経がちゃんとあるわけです。あるんです。でそのお経は随分古いあの訳でありますけれども、はい、あの一番それがあの中心であります。はい、ですからあの釈尊の呼吸法とは何かっつったら、はいはい、安般守意経を内容を解説すればいいわけですね。です か、はい、ですからインドにおいてもこの呼吸によって精神を統一するということがですね、はい、これは行われていたんだと言えると思うんです。はいはい、まあそれがあのその伝統を受けまして、はい、中国においてその呼吸法をですね、あの仏教の立場で大成したのが天台小止観と、はい、こういうことになるんですね。で天台小止観というのは、まあ、天台大師がお説きになったものでありますけれども、はい、このいろんなお経にこう呼吸法が書いてありますね。はい、そのエッセンス取りまして、そして圧縮したわけです。ただその前にですね、中国では
例えば「抱樸誌」というような本がありまして、はいはい、具体的なこう呼吸法が書いてあるわけですね。呼吸のやり方が、はいはい、でそういうようなものもその天台小止観を作るときに影響があったと思います。でとにかく天台小止観において仏教の呼吸法は一応そこでまとまった完成したと考えていいと思うんです。それは具体的には座禅をやるときにどういう呼吸をしたらいいかということであります。ではまあその中の一部をこう選んでいただいておりますので、それをご紹介しながらお話を伺いたいと思いますが、まずそのいかなる丘名付けて調和となすや、いわゆる御法を整うるなり、いつには本時期飲食を調節し、二には睡眠を調節し、三には身を整え、四には規則を整え、五には心を整うるなり、天台小止観ということでございますが、これは心の調和ということを説いているところでございますね。はい、これはあの天台小止観と十章に分かれまして、はい、その中で調和、調和っていうのは今で言えばあの調節と言いますか、なるほど、はい、そういうことを説いているわけですね、はい、それをまあ天台大師は5つ挙げているわけでありますが、まあ音時期睡眠を調節するということはこれはもう分かりきったことでありますし、そうですね、あんまり暴飲暴食なんかしないで、はいはい、それからその寝るのも眠りすぎてもいかんし、あのあんまり寝ないのもいかんというようなことでしょうから、はい、その後のその3番目からのご説明いただくと問題になるわけですね、はい、そうするとあの調心調息、その次は心という字を書いた調心、はい、でこの3つがですね、あの中国の方でもあの日本に伝わるその呼吸法でも基本になります。ですからもう調心調息調心というのはこの3つがあの1つだけじゃダメなんですね、はい、やはりきちんとした例えば座禅の姿勢が悪ければダメだし、きちんとした姿勢を正して、そして息を整えていく、そうすると気持ちもだんだんとこの静かに静まっていくということですね。それであの呼吸法を 重点で考えますと、この4の調息、はい、これが要になってくるわけですね。調息がきちっと行われるには当然調心、体もきちんとした姿勢を取らなきゃなりません。そして、自然にその結果として、心もですね整ってくるわけです。ですから第4の規則を整えということに非常にウエイトがかかってくると思います。そうしますとあれですね、試験の時なんかに落ち着いてやんなさいよなんて言うだけでは心は落ち着かないのが、その体をきちんとして呼吸をその例えばゆっくり整えてやると自然に心も落ち着いてくるということで、心だけなんとかしなさいということではないわけでございますね。それはもう心だけってのはこれダメなんですね。もう必ず心を整えるには呼吸を整える、姿勢を整えると、昔からあの禅宗でも心神一如と言いますね、はいはいはい、体と心というのは別にこう切り離してね、はい、心だけをっていうことはいかないわけです、はい、呼吸を整えていけばもう心も自然に落ち着いていくわけですね。じゃあその心を整える方法について次にあの用意してありますので、それを紹介させていただきます。もし心を整えんと欲せば、まさに散歩によるべし、いつには下につけて心を休んぜよ、二には身体を漢方せよ、三には気が猛攻にあまねくして出入し通透して生下するところなしと思え、もしその心を才にすれば、息をしてビビ然たらしむ、息が整えばすなわち習慣は生ぜず、その心は定まりやすし。これも天台小止観でございますね。じゃあこれについてちょっとご説明、いただきますと、下につけてといつにはですね、下につけて心を休んぜよとありますが、下につけると言いますのはこれはあの下半身です。人の心をその下半身に置くことですね。心がこう上に上っていくのは心化と言います。心というに火を変えてよく血が昇るとか、頭に血が昇るなんて言います。イライラするとか、それはいかんわけですね、はい、それはもういけないわけで、どこまでも気持ちをですね下半身に安定させようと。で第2番目はあの身体を漢方せよというのも、それと絡みますが、あの力を一部分に込めてはいけないわけです。
これもどうしてもどっか力を込めると肩へ力を込めれば肩凝りますね。だから凝る場所を作っちゃいけない。完全に力を抜くわけですね。これはもう芸道や武道だったらそれは生命ですから、どっか一箇所に力を入れたら技はかかりませんのでね。ですから身体を漢方せよと。3番目にはこの気が毛孔にあまねく出入するっていうのは体全体、体全体の呼吸で、これは調和道ではあれでしょうか、尾身先生の方では体呼吸、そうですね、というようなことになるんだろうと思うんです。藤田先生が最初の頃、はい、体呼吸っていう言葉でこのことを言っておられましたね。体はどんな字を書くの？体っていう、体の体で、はいはい、ですから毛穴でやるということは体全体でやる。これはもう呼吸の一番の極点ですね、少しぐらいやったんじゃこれできません。これは修練に修練を重ねていきますとそういうことができるようになるんですね。そうすると凝ってるところがないわけですね、はい、体全体が柔らかくて、はい、全身の表面から中へ空気が入ってまた出ていくと、そういう感じでございましょうね。まあ、一言で言えば達人の呼吸ですね、はい、3番目は、はい、そしてそういう呼吸ができるようになれば心を才にすればということは、才というのは才相と仏教では細かい荒っぽいですが、これは静かにすること、はい、安らかにすることなんですね。そしてそうなれば心が安らかになってきます。で、心が安らかになってきますと呼吸も荒々しい呼吸じゃありませんね。かすか、微というのはかすかである、はい、非常に静かにさーっと長い呼吸が、息の長い呼吸ができてくるわけですね。そして呼吸が整えればもういろんなその病気というものは起こらなくなるということを説いておられるわけです。それは体の病気でもあり心の病気でもあり両方ですね、はい、それで心は定まりや安定しますよと、はい、そうです。やっぱりここでも体を緩くして体を整えて、それで心はその頭の方に血をのぼせないで、はい、それで全体をその柔らかくして体全体で呼吸しなさいということでございますが、これは現代の中国の気候にもそういう心と体、ね、息というのはこれは大事な要素になっているんでございましょうか。そうですね、気候についてのお話をちょっとお伺いしたんですが、はい、現代の中国の気候の大事なところというとどういうことになるんでございますか。はい、もう気候は非常な種類がございまして、これ養生医学の一つの柱である道院と能がですね、はい、いろんな道教とか仏教あるいは武術医科と医術ですね、はいはい、そういうものと結びついてさまざまな流派が派生したわけですね、はい、でそれを、まあ、現代医学というか現代の中医学の中に生かすためにこんなに流派がたくさんあっちゃ大変だということで、はい、気候という言葉でくくることになったのが、まあ、まだ40年ぐらい前なんですね、はい、ですから気候の中にたくさんの種類がございますけれど、気候の目的はその正気を養うことであると。で、正しい気を養ってその、健康に資するということですから、はい、それが医学に結びついてるわけですから、その、種類がたくさんあるのを気候でくくって、その中の一番大切なことは先ほど天台小止観にもありましたけど、聴心聴足聴心なんですね。3つですか。3つですね。気候でも3つだね。そうですね、はい、気候の三要ということになるわけですね、はいはい。でやっぱり一番上にあるのが身を整える聴心である、はい、2番目が息を整える聴足、はい、で3番目が心を整える聴心、これはもう現代のその気候の三要というのと、その先ほどからのお話での昔からの流れと全くぴったり一致するわけでございますね。同じですね、はい。それでその身と息と心というのは先ほどからのご説明と大体似たようなところでございますか。そうですね、はい。身を整えっていうのは、まあ、簡単に言えば姿勢を整えるんですけど、はい、姿勢はただこうピシッとしてればいいってもんじゃありません。上虚下実っていうようなものは基本になるわけですね。上が虚 で、はい、で下が実と、はい、で聴足はやはり吐く息を重視して、そして静かな呼吸であるってこともまた共通してますし、はい、それから聴心の方はもちろん心をその雑念を去って、そして物事に集中できる精神状態を維持するということになると思うんですよね、はいはい。
まあ、そういう基本の三要がありまして、その後その先生の場合はその医療の方面と結びついた機構ということを、はい、大事になさっていらっしゃるわけですが、はい、その医療機構というのはどういうふうになるわけですか。はい、医療機構はですね、まず大きく分けて外機構と内機構とあります。はい、で外機構っていうのはよくテレビなんかでご存知だと思いますけど、はい、この自分でその気を高めることのできない、まあ、患者さんなんかに手をよくかざしたりして、こう、先生がそうです、気を与える、相手の体の上へこう、そうです、それが外気候ですね。外からの気候という、そうです、そういうことですね。で内気候はもちろん自分でもってその自分の中の内気を高めるっていうのが内気候 で、はい、でその方法としてさまざまなものがあるわけですけど、大きく分類するとこの非常にこう動きの少ない、まあ、仏教の座禅なんかもその代表的なものかもしれませんが、はいはい、そういう機構と太極拳なんかに代表されるこの動きの割合に複雑で大きい動向に分かれると思いますね。それじゃあそこの辺を頭の中に置きながら、日本でそういう呼吸法がどういうふうに扱われてきたかということをちょっと教えていただきたいと思うんでございますが、まあ日本で、日本の仏教が確立されたというのは鎌倉時代というふうに特に日本的なものになったというのは鎌倉時代ということですが、その鎌倉時代の座禅用人記という慶山禅師の本があるそうですが、その中の言葉に、ちょっと用意させていただいたのが、心をもし懇陳するときは、心を8歳神の木はですね、8歳眉間に安ず、心をもし散乱するときは心を微端丹田に安ずという、座禅用人記の言葉をここに先生に選んでいただいたわけなんですが、これはどういうことでございましょうか。やはりこれは天台小止観の伝統の中で中国でも座禅儀といいまして、座禅の仕方を説いた本がいくつかできますが、まあ、そういう伝統の上に乗っかってこういうものが書かれているんだろうと思います。でこれは懇陳というのはこう気が見入ってしまうこと、もう何もやる気がしない、はい、沈むことですね。そういうような時には気持ち心をこの眉間の方にこの置けばいいんだと、はい、それだけどもし気が散った場合ですね、心がいろいろとこの散ったような時には心をその微端でもいいし鼻のところでもいいし、しかしそこに丹田と書いてありますが、やはり丹田の方がいいと思うんですね、はい、あるいは慶山禅師はこの手のひらにこう座禅の時心を置いてもいいんだというようなことも言っておられますし、でこういうような状態にして呼吸をするとこの自然に微息が通じるようになると、で自然に任せる呼吸、座禅をしながら、それが大切であると。ですからこの座禅用心記というのは非常に親切な丁寧なそういう座禅のですね、さまざまな心がけを書いた本でありますので、呼吸についても細かにこの言っておられるわけですね。でこれはやはり天台小止観の伝統をそのまま、仏教の伝統をそのまま持ってきたんだろうと、そういうふうに考えられます。じゃあ随分その体を整え、心を整え、息を整える上での細かい注意を書いていらっしゃる中の一端である、はい、ということでございますか。はい、それではその同じ禅宗の流れを受ける方の白隠禅師も呼吸について随分いろんな注意を書いていただいているようでございますが、野戦観覧の一節を紹介させていただきます。おおよそ性を養い長寿を保つのよう、形を練るにしかず、形を練るのよう神器をして丹田機械の間に懲らしむるにあり、でちょっとしばらくしてありますが、すべからく知るべし、丹は果たして外物にあらざることを、千万ただ進化を抗下し、機械丹田の間に満たしむるにある楽のみ、野戦観なという白隠禅師の野戦観なからの引用でございますね。これも今おっしゃったようなところと確かに共通のところがあるようでございますね。この野戦観なは白隠禅師が座禅を無理な座禅をやりすぎたんですね、若い時に。そして神経衰弱といいますか、ノイドーゼといいます、強度なそれにかかって、まあ、どうしようもないんですね、はい、それでなんとかこれを治さなければ自分は修行が続けられない、
そしたらある人が、あの京都の白川の郊外に白雄氏という仙人がいるから、はい、お前そこ行ってこの聴診法を習ってこいと言われたわけですね、はい、それで行って、白雄氏にお座りまして、その体験に基づいて書いたのが野戦観なと、はい、こういうことになりますね。ですからもう白隠自身の体験から書いておりますから、まあ、信頼してもいいんだということになると思うんです。でこれなんか見てみましても、この生命を養い長命を保つは、この、まあ、身体をですねしっかり鍛錬するのは当然でありますけれども、その身体を鍛えるその根本要は何かというと、気を丹田機械に懲らしめるんだ、気を丹田に集中する、呼吸を丹田呼吸法を行って気を丹田に集中する、とこういうことですね。ですからあのこの文章の後半に書いてあることはですね、そうなると従来のあの道教では外丹内丹つって薬を飲んで、はい、あの不老長寿を得ようとするようなのが中国にあったわけですね。ですから白隠禅師はそんな外の薬を飲んだりして長寿を保つのは間違いだと、それはもう何をさておいてもただ進化を攻撃する、血が昇ったのをずっと下げていくんだ、そして機械丹田の間に気を集中するにあるんだと、要するに丹田呼吸法によって進化を下げればいいと、外的なその薬ですね、不老長寿の薬をいくら飲んでもそんなものは役に立たないと、こういうことなんじゃないんでしょうか。ですから白隠のこの考え方にはもう中国の道教的なものも入っておりますし、はい、ですから白隠の場合にはあの純粋な仏教といいますか天台小止観の伝統をそのまま継いだんではなくて、すでに日本に入ってきている道教的な考え方もそこに入れて、もう別にこれが仏教これが道教ってんじゃありませんので、そのどちらのエッセンスを取りながら呼吸法はこうでなくちゃならないというんで書いたんだろうと思いますね。そうすると長い間に中国あるいは日本に分かれて伝わってきたものも、先ほどからのその小別先生のお話を伺ってもどうも似たようなところ、丹田機械丹田というのが随分大事なところになっているようでございますね。少し今度はその方面が違って、神道の平田篤胤といういわばその仏教を随分鋭く批判した方でございますが、平田篤胤の「静の岩屋」という文章の中にやはり呼吸のことが書いてあるということでございますので、ちょっと、紹介させていただきます。毎夜寝所に入りて、その未だ眠りにつかぬ前に仰向きて、両脚を揃えて快く踏み伸ばし、総身の元気をへそのあたりから機械丹田の穴および腰足足の裏までに満たしめ、さて他の妄想をさらりとやめて指を折り息を数えること百足にして、その踏みしめたる力を緩めしばらくありて、また核のごとく大抵毎夜この術を行うこと、四五度ほどずつ欠かさず修すること、毎月五七日ずつすれば元気総身に充満して、腹中の釈戒も皆解けるなり。で鈴の岩、これ岩室と書いてありますが岩屋と読むんだそうでございますけれども、これは先ほどのその野戦観音を書かれたその白隠禅師のおっしゃったようなところと非常に似てますですね。そうなんですね。あの神道家国学者であった、はい、平田篤胤なんですが、白隠のあの野戦観話をお父さんが実行されてたようですね。そうなんですか。それであの非常に健康にいいというので、それであの白隠のものをやはり読んでおられて、白隠もその寝禅のようなものを説いてるわけですね。簡単に言えば寝てやる禅なんですね。寝てやる呼吸法、はい、あの王がしてですね、はい、そしてこうやる呼吸法でございましょう。その白隠がすでに言ってるんですが、それをこのここではむしろ強調してね解いてる。そしてなかなか呼吸法とか座禅とか言ってもあの一人でやるの大変でございましょう。ところが寝ながらできる呼吸法、これなら誰でもできると思うんですね。それであの普通の人に解くときにはこれがいいんだと、
平田篤太ね思ったんじゃないんでしょうか。特にもう禅とか何も言わないで、はい、ね、寝てこういう呼吸をしなさいと、はい、これを禅とか何か言うとですね、はい、宗教臭いのを嫌う人は入りませんが、はいはい、ただこうして書いてあればですね、これ何の抵抗もなく、はい、じゃあやってみようという気になるわけですね。ですからこの解き方は非常にうまいと思います。そしてどんな人でもできると思うんですね。そうですね、まだ眠りにつかぬ前に仰向きて両足を揃えて心よく踏み伸ばして足を揃えてこう伸ばすわけですね。で、総身の元気をへそのあたりから機械丹田の穴、要するにこれは機械丹田にということなんですね、および足腰足の裏までに満たしめ、要するにから人の方に先ほどのあれで下につけよと言ったのと同じことでございますね。満たしめ、さてその他の妄想をさらりとやめてというようなことですから、これは全くその丹田、寝てできる丹田呼吸法ということでございますね。でこれはですね、まあ普通の人にお勧めするには一番いいんじゃないかと思いますですね、はい、普通なかなか呼吸法をやるといっても道場行かなきゃなりませんし、座禅をやるといってもやっぱり座禅の道場行かないとなかなか一人じゃできません。これならば一人でやろうと思えばできるんですね。しかも毎日やれます。そして呼吸を100回こう数えると言ってますが、まあ100数えるうちに夜でしたらそのまま睡眠に入ってしまいますね。そうですね。ですから非常にこの安眠法の一つとしてもいいんじゃないかとこういうふうに思いますね。これはただ腰足の裏までっていいますか、側身まで呼吸するというのは具体的にはその息が足の裏まで行くわけじゃないわけでございますよ。そうですね、心持ちということでございますか、ね、一つのイメージでしょうね。やっぱりね、自分の気持ちでもってそれが強くイメージをすることを繰り返しているうちに実感としてこう息がこう通っていくのが分かるようになると思うんですよね。今の気候でもそういう、はい、足の裏までというのがあるわけ、はい、ありますね。終点法っていうのに小終点大終点ってあります、はい、あれなんかも明らかに大終点の方は足の方まで行かせるわけですね。終点というのは天に回ると。そうですね、一周二周周に天ですね、はい、要するに呼吸がこう天まで回るということでございますか。そういうことですね、はい、でこの伝統というのは確か僧侶でしたか僧侶でしたか、はい、その新人は厳しで息をするとかなんとか、そういう言葉もあったとか。これはもう中国では昔からあるんですね。なかなかこれがわからないんですね。キビスで頭で考えただけじゃん、はいはい、私も昔ですねこのキビスで呼吸するのはどういう意味なのかわからなかったですね。しかし合気道をやったり丹田呼吸を気をつけたり、特に逆呼吸を修練するようになりましてね、はいはい、だんだんなんとなくわかるような気がしてきたんですが、逆呼吸でないとダメですね。逆呼吸というのは先ほど吐いた時にこのお腹がずっと膨らますんです。そしてそれをまた足まで下げていくわけですね。こちらから上からも、はい、鼻からも出るけれども、はい、足の中を通って、はい、足の裏からも息が出ていくという感じですか。感じですね。それで私はそれをこうちょっと自分で研究しながらやった時には、初め運動靴を履いて階段でやってみたんですね。階段を上がるときに、はい、このまず息を吸ってですね、はい、それは逆呼吸で、はい、鼻をへっこましますね、はい、上がるときに1,2,3,4とこう、はいはい、なんとなく5回ぐらい吐くようにしてみたんです、はい、これを膨らましながら、はい、そうするとだんだん気持ちの問題としては足の裏から息がスッと出るような感じなんですね。そしてかかとで階段を上がるときも革靴じゃなくてこの曲がる運動靴にしまして、それで角をこうグッグッとこう掴む感じにしてみたんですね。足の裏で足で、はあ、手と同じように足もこうできないのかと思いましてね、それでこう吐くときに掴んだわけです。こうそしたら今度はだんだん平地でもこの頃は普通に歩いてても無意識のうちにまず吸って5回とか何回こう吐くんですね、はいはい、だから吸うのは1回なんです、はい、それも割に早く吸って深く早く、あと吐くのはこう5回ぐらいにこう、はい、そして歩調にこう合わせて吐いていくわけですね、はい、だから歩くたんびにこう息が足からこう出ていくというような感じを少しやってみたんです。これ自己流です、はい、しかしそうしましたらですね、この逆呼吸が非常に楽にできるようになって、それが今度は合気道なんかの決め技をかけますね、決め技を、はい、その時にその呼吸をスッとそのまま
やるんですね。合気道ではちゃんと初めからそれ解いてるんですが、はい、頭でですね、あの合気道の師範の先生から丹田呼吸だって言われてもわからないわけです。ただ頭で、はい、それがだんだんそれを工夫しているうちにそれを合気道に応用した方がいいんじゃないかと。でいつも合気道の師範からはですね、この抑え込みをした時にはその吐く息が地球を貫徹するようでないといけないとこう言うんですね。ところが初心の時にはそんなこと全然わからないです。それはただ大げさに言ってるんだろうと思ったんですが、そうじゃないんですね。やはりその相手の抑えてるとこを貫いて地球を貫徹するような呼吸、だから吐く息というのがいかに人間重要かということをこの感じましたですね。いや、そういう歩く時もそれが大事だし、それからあのそこまでしなくても寝てる時にも今のような形で足の裏から息を吐き出すようなつもりで、ということは腹式呼吸でということで、それがこう実感として感じられるようになるということであります。でその流れはやっぱり日本でも現代まで通じているということで、あの尾道先生が今あの会長なさってますその丹田呼吸の調和道の道祖の藤田霊斎さんもその今まで出たようなあの腹聖火丹田ということを非常に大事に思っていらっしゃるようで、その道の歌を作っていらっしゃいますが、その歌をご紹介しますと、腹で歩き腹で座りて腹で寝よ、日々の務めも腹の力で、もう全部ハラハラハラという、そうですね、そういうことでございますね。まあ丹田ということでそれをまあハラということで代表させてるんだろうと思いますけどね。まあ、腹で歩きというのは今の歩行の呼吸ですね。で腹で座れてこれは座禅ですね。そして腹で寝ようというのはこれ寝禅ですね、はいはいはい、そのまあ最初の3つで、歩いている時、それから座禅をする時、はい、そしてまた寝ても呼吸法をやれということはよく分かって、その後半のですね、私非常に大切だと思うんです。その3つをこういつもやっていれば日々の務めも腹の力で、あの毎日の行動がですね全部丹田からこう出てきてやれるんではないかという感じですね。ですからおそらくこれは藤田霊斎さんがですね自分でそういうふうにもう体得されて感じて実感で日々の務めも腹の力で書いておられるんではないかなという感じですね。なかなかあの座禅をやった時、あるいは特殊な呼吸法をやった時にはできますが、普段なんか仕事してる時忘れちゃうんですね。それでは全然意味をなさないんだと。むしろ普段いろんなことをやる時、仕事をする時、ご飯を食べる時、ありとあらゆる時にこの腹の力でやるようにしなければいけないというのがこの、藤田霊斎さんの教えじゃないかとこう感じますね。でこれはその、まあ、実際にあの呼吸法なんかも患者さんに指導なさっていらっしゃる、はい、ということですが、その患者さんが病院に入るときにお医者さんにもう言う通りに任せようなんて思って、はい、自分はもうあのじっとしてればいいというような感じの方とですね、それからじゃあ自分も呼吸法をやろうというふうな形で来る方と、やっぱりそのなんていうか効果治療のその成績っていうのは違ってくるものでございますか。これはもう明らかに違いますね。まあ、従来はあのとにかく医者任せ病院任せだったのが、まあ、がんのような厄介な病気が増えてきて、患者さんの方もですね、まあ、病院がやってくださる治療は受けようと、だけど自分も何かしなきゃっていう気が起こってくるわけですね。そういう方が増えてきました。でその自分が何かするってことで自分の本来持っている自然治癒力を自分の力で引き上げるんだっていうことになると、この呼吸法ってことになるわけですね。あの中国医学はみんなそういう自然治癒力を引き上げるってことなんですけど、漢方薬とかハリキューっていうのはどなたかがやってくださるわけですけど、自分でやるっていうのはこの呼吸法だけなんですね。気功とかも呼吸法ってことになります。ですから皆さんそういう認識を持った方が増えてきて、私の病院なんかで始終そういう方がいらっしゃいます。ですから私はあの10年ぐらい前に病院始めた頃はですね、患者さんにこういうことを口を酸っぱくして説いたんですけど、今は全く解きません。もうそういうことも分かってる方が来てくださいますね。これはもう非常にいいことだと思っておりますけどね。
鎌田先生のご専門といいますと、その仏教史がご専門ということなんですが、例えば由意識というようなものも、その湯が由意識で、湯がというのはそのやっぱりちゃんとそのヨガの実践の中から生まれた教えということでございます、はい、それはやっぱり研究される方もある程度そのヨガ的なことをなさってご覧になるのと、頭でこう考えるだけというのは、これはだいぶ理解が違ってくると言いますか、早い遅いみたいなこともあるもんでございましょうね。若いうちはやっぱり思想とか哲学とかそういう面だけでこう読んでいくわけですね。呼吸法なんて書いてあっても落としてしまうんですね。自分が関心があればそれを拾えるんですが、そういう意味でまたこう見直しができるようになったと思うんですね。やはり頭だけでやるのと違って、そういう自分の、例えばそれが専門の学問領域じゃなくとも、この関心を持って何か調べてみる、あるいは読んでみるということが大切だろうと思いますですね。でそれともう一つは、同じ呼吸法、生きてる間はその寝てる場合もあれば、その動いてる時もあれば、いろんな場合があるわけですが、それぞれ自分に合った呼吸法といいますか、これもちろん全部できれば一番よろしいんでしょうけれども、なかなかそうもいかない場合には、やっぱりこう武術的なものが好きな方はそちらの方から入ればいいということでございましょうか。どんなもんでも構わないと思うんですね。ご自分がやっとられることでそれを取り入れていただければ、たどり着くところは最後同じですから。ですから武道をやる人は武道、あるいは芸道をやる方は芸道でいいんですね。お茶をやる方はお茶でも、それぞれで呼吸を少し考えていただきたいということなんですね。一日一回でもいいんですね、はい、自分は息を吸って吐いてるのか、それを考えていただくわけですね。人間は生まれる時には息を吸ってこの大気の中に生まれて、またお亡くなりになる時には息をうっと吸ってね、お亡くなりになるそうです。それほど大切なものをですね、普段意識することがないわけですね。ですからこういう機会に、私たちがなんとなく無関心で自然に任せてやってる呼吸法を意識してほしいということが出発点になるんじゃないんでしょうか。このお話を見ていらっしゃる方の中にはご病気の方もいらっしゃるかもしれませんし、あるいはもちろん健康な方もご覧になっていらっしゃると思いますが、そういうこういろんな方の呼吸を通じてですね、尾道先生の場合は呼吸法というのはこういう点を注意してやってほしいとお考えることがあれば、ちょっと一言おっしゃっていただきたいと、はい、今鎌田先生がおっしゃった通りだと思うんですね。気候も含めればさまざまな呼吸法がありますけど、優劣は私はないと思います。やはりその原則をしっかり守って自分に合ったものを取り入れていく、決してこう焦ったりですね、難しいものに無理して挑むことはないと思いますね、はい、それから続けることですね。とにかくもう一月や二月やったんでは何にもならない、これはもう継続は力ないということだと思います。じゃあまず1日に1回やってみると、あとはとにかく続けてやってみると、やると必ずいい結果は出るであろうということだと思います。どうもお忙しいところありがとうございました。心の時代、東洋の呼吸法、お話は東京大学名誉教授鎌田重雄さん、尾道産経病院院長の尾道良一さん、聞き手は金光俊夫さんでした。明日の